まあ乗馬はまあ、ある特殊なねスポーツだとして、うん、やっぱりフローダーの服ってちょっとやっぱり、うん、物がいいだけに、うん、で匠の方が要望を聞いてくれる分だけに、うん、なんかやっぱりちょっと価格的に高額かなっていう気もするんですけど、うんうん、 そうですね、その辺はどうですかね。そうなんです、あのうちも全くだからあのそのイギリス中心のね、うん、その上質なものということをずっと扱ってきてますから、あまりこうなんていうんですか、うん、関心はなかったんだけど、だけど実際にそれは未来のためにね、うん、今これから今いろいろと考えて解決していこうというふうに考えています。ただ一つね、もっと大事なことは、うん、世界の、 あの人たちが今洋服に関してはものすごく大切にしてるんですよ、うん、でこれはあのうちヨーロッパ行った時にそれを肌で感じたんです、うん、あの その部分がね、やっぱり日本人っていうのは非常にやっぱり伝統文化っていうものを大事にして、でやっぱりその立場になった時には周りにやっぱり気配りをしていくということがあるんですね。だけど一つ大事なのは、大事なのはっていうか、あの洋服ってね不思議なもんで、スーツはね、あのね、最上級のおもてなしっていうね、うん、オリンピックにもおもてなしありましたけど、スーツは最上級のおもてなしというにあの認識をしていた人たちはやっぱりいろんな意味できちっと自信を持って行かれるんです。ですからじゃああのそういう意味ではそのスーツのあり方、だから世界的にはあの背広は平和の象徴という言葉で言われるように、うんうん、あのこれは現実にもうずっと昔から150年前からあるんです。だけどそれをね、戦争とかいろんなことでねあれですけど、それは別としてもとにかく背広を着てきちっと平和を保つという、今特に皆さんがご存知のその、 あのサミットのね服装を見ていただくとお分かりになるように、やっぱりきちっと世界中でダークスーツという指定されているものがあるということを聞いています。あれですよね、高級な服地というかスーツって派手な生地ないと思うんですけど、うんうん、結構地味系というか、そうですね、だから結局お立場とか一瞬にしてその見て良さが分かる、それはある意味でイコール信頼度につながるんです、うん、あの派手なものとか自分が好きなものっていうのを先行してお洋服を作っていくと勝負服にならないことがあるんです、うん、だからやっぱり経営者とか役職の上の人たちはなぜダークスーツを召しなるかって言ったら、うん、周りの人たちの環境とかいろんなことを含めてものすごく大事な意味合いを持ってるんです、うん、だからオーダーメイドでまた営業やられる方でもね、だから派手なスタイルをした、まあ、業種によってはありますけども、うん、普通のビジネスとしてやろうとした時にはやっぱり相手が見た時に初めて会った方が安心できるような服装のためにかなり地味めになってますね。あれですね、自分のためというか自分のファッションとして着るわけじゃなく、うん、おもてなしだから、うん、商談なり会った時に相手に対して好感が持てる服装をするのが上級のおもてなしと。そうです。で、ただ一つね、じゃあ派手なものないかって言ったら派手なものもあります、うん、これはある意味ではあのアウトドア用じゃないけども、ね、あのビジネス、まあ、ビジネスといえばゴルフもビジネスといえばビジネスだけど、そういう遊びの中にもあるのがやっぱり派手なね、派手っていうか好きなものを着ていかれるっていう、うん、なんていうんだかなこれ、うん、ちょっと遊び心が入っているっていう、そうそうそう、だから本当のビジネスをやっていこうとした時に遊び心はちょっとやっぱりいらないと、それは辞退してちょっと引退した方がいいって思いますね、うん、
浅井さんはよくその勝負服って言い方をね、されますけど、その、まあ、毎日じゃなくてもなんかこう大きな商談があるとか、なんかこうここは大事な方とか大事な場面になるときにそういうフルオーダーの服を着ていくと効果が出るっておっしゃいますよね。はい、そうなんです。それはやっぱりあの表現的に、言い方間違えちゃうと誤解招きますけども、あのスーツっていうのはさっき言った、ね、平和の象徴と言われるように、本当の基本はあの三つ揃いという、オーダーメイドでもどこでもそうですけど、三つ揃いっていうのが大事なんです。なぜ大事かって言ったときに、スーツで上着を取ったときに、ワイシャツ姿になると思うんですね。はい、するとワイシャツ姿っていうのはこれ言っちゃいけないかもしれないけども肌着として判断されてるんです。ですから、まあ、多分ご存知だと思うんですけど、一流企業行くとワイシャツでの対応っていうのはないはずです。それでじゃあスーツは年中その背広着しなきゃいけないかというとそうじゃなくて、三つ揃いを着まして、そしてベストをお召しになると上着を脱いでもベストが上着の代わりをするということで、これは実際にやっぱりかなり大きくなった会社の社長さんは一年中三つ揃いをお召しになっています。これはどういうことかというと、やっぱりあのまあスーツをお召しになったのとワイシャツだけっていうのはまあ見ていただくとすぐ分かりますけども、その差がみんなに伝わってきます。ですからそういうところをねやっぱり大事にしていくという。ですから私も、まあ、ある意味非常に日本一のテーラーに就職をして、そして工場に入りましたけども、やっぱり私は自慢話みたいになるかもしれないけど、愚痴は一切言いません。言わないんですね。言って解決するんだったら愚痴を言っちゃうけど、そうじゃなくてやっぱり私は運よく50年間古い話になっちゃうけど、ね、この紺の濃紺の三つ揃いっていうのを着てるんです。それはどういうことかというと、やっぱり取引先さんである、ね、一流のテーラーにやっぱりご迷惑かけちゃいけないし、どんな時でもやっぱり話は出ますから、その時にああさすがと言われるような、まあ、ごくごく当たり前のことなんだけど、それを意識してずっとあの着てるんですけど、それがなぜかなんかいろんなことのねものにつながっていることはあるようです。いや浅井さん何回か会ってますけど、いつも確かに混んで、いい服着てるなっていつも思ってましたよ今でも思ってますけどだからそれはある意味でね、先ほどお話したように30年かけて人育てをして、でまた今もそれ現在も至ってるわけだけど、で、ね、50年経ったらその洋服が社会貢献する形、社会貢献する形までなってきてるって、やっぱりだから間違いなかったなと思っていますけどね、じゃあちょっと、まあ、50年経ったんで、これからの未来について、まあ、夢といいますか、これからどんなことをしたいかとかを、お聞きしたいんですけれども、あんまりこう勉強の得意じゃない男ですけども、まあ、このコロナ禍の3年というのは大変私の一生の中で一番最も有効な時間だったんです。商売はできないけども大変勉強させていただきました。ですから今度はお仕事も勉強させていただいて、その勉強というのはお値段の方も含めて勉強して、勉強していく、でそれはやっぱり今若い人たちもたくさんこう仕事をしてね、おしゃれでいらっしゃいます。で、オーダーをなかなか高いですから、これ先ほど発言したように上質の素材と、ね、素晴らしいその技術の匠が一緒になってますから高いんですけども、そうじゃなくてやっぱりあちらが50年かけて育てたというとおこがましいけども、一緒の仲間たちが今全国に十何人か十数人散らばってるんです。でそれはデパートへ勤めたり工場へ勤めたり自分で自営してたりいろんなことをします。その人たちを通して
やっぱりコラボレーションを起こしながらね、やっぱり今の若い人たち、うん、今の、まあ、後継者の人たちにいい洋服、オーダーメイドをお届けしようというふうに考えています、うん、それが将来の夢なんです。それでそれもう一つは、ただそう言ってもすぐできる商売、21日までね、延長のコロナかオミクロンかね、なってますから、そういう時代の中でやろうとしてるわけですから、あのまずお店のなんていうんですか、展示会場、展示会場を改装しまして、ね、まず安心してお店に来れるように駐車場もきちっと確保して、店前に確保して、そしてお店の中もお客さんが安心してできるような、ね、そういう密のないね、要するに、まあ、俗語で言うとシークレットハウスじゃないけど、シークレットルームじゃないけど、そんな形にしましてね、それで安心してお仕事ご注文できるような形にして、で若い人たちにも、次の後継者の人たちにも、あの今まで多分オーダーメイドって、なんかこう硬くて高くて気に苦しいとかっていう評価があったと思うんだけど、全くそうじゃなくて、本当にその経営を目指す人たちにとっては、オーダーメイドが一番のいい材料としてね、動かせるという、これはあの乗馬服でも経験したんですけども、一見してすぐ評価が、一瞬にしてね、評価ができるという、そういうものなんです。それは素材と実はその作りがそういうことだ。でそれは評価をいただいてね、あの三越さんを通じてやってるんですけど、それもオーダーメイドも全く同じなんです。一瞬にして評価をいただく、とにかくあの時間で言ったら3秒ぐらい、 3.8 秒という評価され、あるけど、 3.8 秒で人間は自己紹介する前に評価されるということが、もう今ね、あのいろいろと専門家のコンサルタントの人たちね、ファッションコンサルタントの人たちの話を聞いても、そういうお話聞くと思いますけども、そこの部分を守っていかれるのがオーダーメイドです。また第一印象がもう全然違うってことですよね。そうです。でもそれは分かります。逆の立場で僕らも人と会った時にパッと男性であれば、あ、いい服着てるなとか、あ、普通だなとか、なんかほころびてるなとか言わないけど見てます。そうそう、そうですよね。でいい服スーツ着てる人と会って、なんか負けたなとか、ついていこうかなとか、そうそう、そう思っちゃいますよ、無意識に。そうですよね。昔あのね、今80歳以上の人たちからの話聞くと、やっぱりそういう人たちも最初はおしゃれじゃないけども、孫にも衣装っていうね言葉があるように、やっぱりそれは無駄ではない、あのただそういう見てね、中身、今はよく中身と外との関係をよく言うけど、そんな具体的にどうじゃなくて、本当にそうだとしたら中身も勉強すればいい話で、ね、まずは第一印象として、まあ、冠婚葬祭がいい例ですけども、場所をきちっとわきまえて礼節を大事にする形を取れば、オーダーメイドってのは決して高いものではないんです。あの失敗して、ね、取り返すものが、オーダーメイドを何着作ってもいいぐらいのお金がかかると思いますけどね。僕昔ある友達がなんか、ね、外国の要は有名なメーカーの何十万かするスーツ買ったんですよ、似合わないんですよ最初、でバカにしてたんですよ、何がお前かねってこんなの、半年もしたら似合ってきたんですよ、1年したらそれがバチッと決まる人間になってた時に、そうなんですよ。だから仕事ぶり変わってました。そうだから最初の、だからそういう意識、自信とね、自信をみなぎる形になっていくんです、だんだん。だからそういうフルオーダーの服に自分の人格がもし合わないとしても、合わせてくる、そういうことです。なのでお仕事もうまくいったり、お付き合いするレベルも上がったりっていう、そうことですよね、だからやっぱり自信をね持つ、信頼される、
その部分についてはやっぱり元気みなぎってないと、うん、経営者は元気ないとやっぱりダメですからね。次元上昇もう一段二段したい経営者とか、うん、それを目指す方は、うん、ブルーオーダースーツを作ってそういう自分になっていくと、それは投資として、うん、そんなに高い、うん、全く買えない金額ではないですもんね。そうですね。ちょっとまあ今の既製服と比べればそれは料金は上ですけれども、うんうん、投資と考えればそれほどのことでもない。そうですね。だからやっぱりまあ何でもって言い方しちゃいけないかもしれないけど、うん、もう全てが自己投資のできる人は非常に積極的な形で時代をね乗り越えていかれるんだけど、うちもたまたま運がいいのか悪いのか、まあ運がいいでしょう。26歳で工場長やった時に、これは普通の角度からしたら10年ぐらい早いんですね。もうほとんどが全員がもう職員さん年上ですから。でだけどその時にやっぱり意識したのは濃紺の三つ揃いなんです。だからよく後でね、10年ぐらい経ったら創業者から言われました。もうカラスみたいにはなるなよって言われたけどだけどそれともう一つ言われたのは、やっぱり私はもう意識的にね、その当時そういう方と、あとはカシミヤのね 100% カシミヤのコートを作ったんです。そしたらそれは身分相応だって言われることを言われたんだけど実際だけど、まあ見え張ったかもしれないけど、だけどまずはその長としてね、やっぱりみんなが安心して夢を果たしていかれるためには、やっぱりみんなにね信頼されるっていうか安心感を与えるのはそれだなということで、それから50年経ってますけど浅井さんよく前聞いたんですけど、なんか一流になりたかったら3人の仲間を作れっていうのを聞いたんですけど、うん、そうですよね。3人とはどういう職業の方々になるそれは私が話すとなんか手前味噌みたいになるかもしれない、そうじゃなくて、まずはテーラーを洋服屋さんです。それから弁護士さん、弁護士さん、それからお医者さん、はい、これ順番はどちらでもいいですけど、この3人を抱えておくと友達持つと、今言ったね一瞬で違いが分かる洋服が作っていただけるし、それから健康管理にはお医者さんが欠かすことはできないし、それから会社がだんだん大きくなってくると必ずトラブルが起きて、もう加わってきます。その時にやっぱり弁護士さんが大事という、この3人を持った方がいいですよって、まあ、ある素晴らしい経営者の方が教えてくださいました。まあ、私が入ったんで大変嬉しかったですけどね、まあ、その通りだなと思います。でも僕もやっぱりあさりさんと出会わなかったら多分フルオーダーのスーツは作らなかったかも、うん、知れないですよね。意識がそこに行かないですけど、うん、まあ、今日のようなねお話を最初に会った時からね、うん、ちょっとずつこうお聞きして、そうか、あれも一流に向かっていきたいな、うん、そうかと思って、やっぱ投資しようと思ったら、うん、思った通りのことが起きてるんですよね、うん、やっぱりあちらも全くねものづくりの職人からですから、発信力っていうのは非常にやっぱり弱いんですね。で業界全体も発信力というのはものすごく弱いです。ですから結局だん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 違うの一つのものを提案した時にはオーダーメイドのシェアが 75% あったんです、うん、だからその時に提案しましたから、ある優秀な技術者、銀座の優秀な技術者に、こんなことできるんだったら銀座通り逆立ちして歩くよと言われましたで私はそんなのは眼中にいない。当時はね本当に大蔵省も経済企画省もね、若い私らが行ってアポイント取ってなくたってちゃんと会って工賃交渉したいんだけど、その、経済白書くださいとちゃんとくれたんですよ。だから私も知らないから行ってダメ元でってそこまでも考えてないんですよ。だけどね、今も多分もう定年になってる方で徳山さんっていう、ね、その方がちゃんと資料を出してくださって、それで会社と工賃交渉した時には勝っちゃったんです、うん、その対案として作ったのが新しい工場の在り方、うん、
なんです、まあ、ちょっと古い話になってきて、はい、だからまあ将来のためにそれは若手をね、はい、いつでも余分なことかもしれないけど、いつでもやっぱり若い人が時代を作っていくんですよ。今、まあね、年取だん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 若い人も年取ってくると下から見た時に、ね、な年寄りばっかりって言われるかみたいな、そうじゃなくていつの時代も、ね、そんな形ですよね。ではね、これからの、まあ、今日の番組をね、うん、配信見られた方はぜひフルオーダースーツを、うん、もう作ってる方はそれでいいですし、うん、まだの方はチャレンジをね、うん、一度して私なりあさりさんに直接連絡をしていただければ、僕はあさりさんをつなぐだけですけれども、うん、ご相談に乗っていただければと思います、はい、新しいそのね、会社も会社っていうか名前が福屋あさりはオーダーメイドでトライエブリシングっていうのが新しい会社、はい、はい、今日はどうもありがとうございました、はい、どうもありがとうございました。